はいどうも、MK2 の町でございます。というわけで、2021年も始まりましたけども、継続してね、NGT48 メンバー一人一人を掘り下げるコーナー、メンバー紹介を今年もやっていこうかなというふうに思っております。さあ、というわけで、今年最初に紹介するメンバーは、こちらのメンバーです。加藤みなみさん。はい。先日ね、研究生の昇格発表後に、卒業を発表した加藤みなみさんですけども、NGT48 のね、一期生と、あとは研究生の架け橋というところになりまして、先輩としてね、研究生昇格をしっかり見届けて、卒業する彼女ですけど、いろいろなね、出来事があって、まあ辛い思いしながらも、アイドルとしての真の強さっていうところをね、最後まで貫き通した加藤みなみさんをね、今回は紹介したいというふうに思います。加藤みなみ。1999年1月15日生まれ。新潟県出身。血液型は O 型。ニックネームはカトミナ。推しサイリウムは水色と白です。ちなみに、推しサイリウムとは何なのか、別の動画で詳しくメンバーのサイリウムについてまとめてありますので、そちらを見ていただければと思います。加藤みなみさんのキャッチフレーズは、東、西、北、南、みんなの視線は、みーなーみー。新潟県新潟市出身、NGT48 のアクロバットガール、加藤みなこと加藤みなみです。加藤みなみさんは、2015年7月25日、NGT48 第1期生オーディション最終審査に合格し、NGT48 に加入しました。カトミナというニックネームは、このオーディションの時点で、本人自らすでに名乗っていたとのこと。その理由は、元 AKB48 の高橋みなみさんのニックネーム、高みなから。オーディションにも、高みなさんに会ってやる、憧れのステージに立ってやる、と気合十分で臨んだとのこと。実は NGT48 劇場が新潟のバンダイにできると話題になった際、素人時代の加藤みなみさんは地元新潟のテレビの街頭インタビューに答えていました。その美少女ぶりに、この子 NGT48 に入りそうじゃない？と私の周りでもね、話題になったのを覚えています。2015年8月21日新潟市ミナトピアでのイベントで NGT48 のメンバーとしてお披露目されました。当時から注目されていた加藤みなみさん、初代センターとして NGT48 を引っ張っていくこととなっていきましたね。特技はアクロバット。即中を披露した際のファンのどよめきは私も今でも覚えています。2018年4月13日新潟では初となる単独コンサート、こちらのコンサートでグループを卒業する北原理恵が務めたチーム N3 キャプテンの後任を加藤みなみさんが任命されました。この当時、北原さんの握手に行った際に、次期キャプテンは胸を張って任せられる人ですと私も聞いたのを覚えています。キャプテンに任命されるほど誰よりも熱い思いを持つ彼女。2020年12月25日に行われたクリスマス特別公演にて、研究生全員の昇格発表に続けて NGT48 から卒業することを発表しました。彼女らしく研究生全員の昇格発表をしっかり見届けて、この1月に NGT48 を卒業する予定です。さあ、毎回このメンバー紹介では一人一人メンバーの魅力を紹介しているのですが、それを作る上で今回の加藤みなみさんはものすごく悩みました。というのも、魅力がありすぎるんですよね。もちろん他のメンバーもそうなんですけども、特に彼女の場合は紹介しきれないと悩んでしまいました。まあただ一言で言うと、全てにおいて天才的っていう感じでしょうか。パフォーマンスでは抜群の表現力、その小さい体から驚くほどのパフォーマンスを見せてくれます。そして画伯と呼ばれるほど個性的な画力も魅力の一つですよね。イベントのロゴを描いたり、なんなら番組でのワンコーナーが出来上がってしまうほどでしたね。自分の売り方を誰よりも知っているなぁと私も毎回感心させられてきました。
あとは何よりも彼女の雰囲気。初期のチャームポイントはオーラと自分でも言ってしまうほどですけども、これがあながち間違っていないんですよね。それを一番感じることができるのが握手会でした。そんな握手に行った感想をまずは見ていきましょう。あのね、カトミナは、いや、自分カトミナ初めてだったんですけど、握手。カトミナの対応いいね。なんだろう、こう、ちょっと彼女感覚に陥るよね。すごい顔近くで。でね、なんか、カトミナの周りだけすごいいい匂いがしてたんですよね。うん、それがすごい印象深かったなって思いましたね。結構ね、カトミナの列もすごい長くて待ったんですけど、それだけの価値はあったなと思いましたね。何回かね、私も彼女の握手には行きましたけども、他の子にはない彼女のオーラっていうところは本当に圧倒的なんですよね。握手での会話の反応と笑顔、圧倒的なオーラがありつつもちょっと天然なところ、ファンが虜になってしまうのも納得なんです。さあ、そんな彼女ですが、一番私が伝えたい魅力はやっぱりアイドルとしての真の強い子だということ。初期センターとして期待されつつ、その後センターに立てなかったり事情があり研究生に降格になっても腐らずにアイドルを続けてきた加藤みなみさん、正直普通の人ではくじけてしまいそうになる中でも、アイドルとして彼女が頑張れていたのはファンの応援があるのはもちろんですが、彼女の真の強さがあったからでしょう。研究生に降格後、それをしっかりと受け止め、後輩と仲良くなっていく様子、その後輩が加藤みなみさんの背中を見て成長していく姿を見ていると、苦しい出来事ではあったけど、むしろこの出来事が NGT48 の絆を深めたんだろうなと感じることができる気がします。 NGT48 の一期生と研究生の架け橋になり、先輩として研究生昇格をしっかり見届けて卒業する加藤みなみさん、新たな夢に向かう彼女を私も陰ながら応援していきたいなというふうに思います。さあ、というわけでいかがでしたでしょうか。まあ、正直言って加藤みなみさんの卒業発表っていうところがあって、まあ順番を入れ替えてね、先に加藤みなみさんを紹介しなきゃということでね、動画にしたわけですけども、まあ少しでもね、彼女の魅力が伝わっていたらいいなというふうに思います。はい、というわけでこの動画が良ければぜひ高評価、そしてチャンネル登録もしていただけるとありがたいです。まだまだね、このチャンネルでは紹介してないメンバーがたくさんいるので、今後もね、引き続きメンバー紹介の動画作っていけたらいいなというふうに思ってるので、ぜひね、そちらを楽しみにお待ちいただければいいなというふうに思っております。はい、というわけで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。どうも、マッチでした。